deathmatch. Do what is necessary, comrades. 櫓の木の下に1人バリケード、こっち側の、バリケードというか 木があって、下のすぐところにバリケードがあるところ1人。右移動します。3、2、1、ゴー。すぐ飛ばしますね。たっぷり入れたはずなので。またか。前回の感覚が残っちゃったな。
フィールド一番右端1人、木の影。あれ10発しか入ってないですよねこれ。一番右のバリケードの向こう側、木の下撃ってきてます。バリケードの向こう、木のバリケードの下1人。はい、あ、ヒットクリア。もう1人いるかな、木の下。あ、いる、木の下1人、ブッシュに隠れてます。ダメだな、なんか調子悪い。お、クリア。オッケー、クリア。Team deathmatch. Do not hesitate.前のバリケード移動します。結構散らばってる。2人やったけどよ、2人やられてるけどよ。全部隠れてると思いますよ。2人やった。隣の緑のドラム缶に移ります。どこにいます？正面バリケード。ベニヤの。あっちの方向。この辺いるかもしれない。オッケー、了解。注意して一応当たりないように。了解。
なんじゃあいつマジで。足痛いんですよ。死んだ。顔面食いました。じゃあ左側回ります。ブロック塀のところまで移動します。赤いバリケード。オッケー、ヒット。2名クリア。この辺クリア。後ろから歌えはしなかったけど。オッケー。クリア。3キル。